シリエルの楽しまないと。皆様こんばんは。ただいま午後9時を少し過ぎました。今宵も朝日リエルの楽しまないと、最後までお付き合いくださいね。早いものですね。もう幸せですよ。皆さん今年はどんな一年でしたか？え、私？私ですか？そうですね。やっぱりいいこともあれば悪いこともありましたけれども、まあお仕事で言うと、関西が劇的に多かったですね、今年は。なんか関西とかもね、行き過ぎちゃって、関東人が使う変な間違った関西弁みたいな言葉が おかしくなりました、そんな感じで。そしてまたね、関西の人って本当ユニークですよね。先日も関西行ってきましたら、そこのね、お仕事をいただいたところの社長さんが、リエルちゃん、あんた、名前つけたな、なんて言われたんですよ。なんでですかって聞くと、あんた、理解するのリに、L やろ、それでリエルやろ。理解して物事を得るという私の発想を度外視するような言葉だったんですけれども、利益を得るやろ、リエルちゃん、あんたや名前つけたな、賢いで、なんて言われたんですけれども、先ほど話したように私としては、もう少しつまらなく真面目に考えて、理解して物事をたくさん得て、朝日のように昇るぞ、なんて気持ちでね、朝日リエルなんて名前をつけたんですけど、いろんな考え方がありますね。なんかすごい勉強になっちゃいました。ということで、今日12月9日は今日は何の日でしょうか？知ってる人いらっしゃいますか？今日はですね、障害者の日なんです。昭和50年国連総会で障害者の権利宣言を選択された日なんです。ということなんですけれども、私も仕事上障害者の方のいる施設とか行かせてもらうことがあるんですけれども、いや本当にね、頭が下がる思いです。健常者の私たちよりもすごく努力もしてるし、本当に強いです。心が強いです。自分で自分がなんかね、恥ずかしくなっちゃうな、もっと私しっかりしなくちゃなんて思う時が多々ありました。ということでね、今日は障害者の日なんですけれども、私の作った曲、曲は作ってないです、私、詩を書いたんですけれども、それにね、素敵な曲を載せて、ハッピークレインズ2という曲があるんですけれども、その詩の内容って、ちょっとみんなで幸せになりたいね、なろうね、なんて簡単に言うとね、そんな曲なんですけれども、聴いていただこうかな。クリスマスも近いし、ちょっとね、雰囲気がそんな感じだったりするので。ちなみにクレインというのは和訳しますと鶴のことなんですね。まあちょっと曲を聴いていただいてから、私がこの曲をどんな思いで作ったかということを皆様に聞いていただきたいかなと思います。では曲の方をお聴きください。Happy Cranes 2。飛び立とう君と僕、幸せの旅。飛び立とう悲しみの扉を閉じて、今思う大切な人のことだね。いつまでも
喜びの笑顔を見せて、高く高く高く空、高く高く高く大きな羽を広げて、君と僕と君の幸せ、君と僕と君の大きな羽を広げて、Happy Crane, Happy Crane. さあ、大空に君と僕願いを込めて、つないでる絆の手離さぬように、悲しみの向こうには希望がある明日という未来には願いも叶う、高く高く高く空、高く高く高く大きな羽を広げて、強く強く強く今、強く強く強くあなたの愛を信じて、Happy Crane, Happy Crane. 高く高く高く空、高く高く高く大きな羽を広げて、強く強く強く今、強く強く強くあなたの愛を ハッピークレイン2お聴きいただきました。どうでしたか？この曲はですね、私としてはこんな思いで作ったよという気持ちがあるんですけれども、実はですね、この楽しまナイトにも何度か出演していただいています広島の日向雄一さんという方がいらっしゃるんですけれども、
その方は作家さんなんです。日向文学という本を毎年出されてるんですね。そしてまたね、その日向文学に私も出筆させていただいたんですけれども、その出筆させていただいたときに、ハッピークレイの詩の内容とハッピークレイについてということで、出筆させていただいたのです。ちょっとその内容をね、皆様にもご紹介したいと思います。聞いてください。ハッピークレインズ2。クレイン、和訳すると鶴のことです。鶴は日本古来より古事記や万葉集に綴られたり、絵画や鹿などの題材に取り上げられたりと、日本文化の象徴の一つとされています。そんなシンボリックな鶴をモチーフに、目をつぶると私の中で描かれた景色は、美しい大きな羽を広げ空高く舞い上がる鶴でした。人として長所と短所を持ち合わせている私たちの心の奥底に潜む黒い影を光に溶かし、日本人としての誇りを忘れることなく、私たち一人一人が鶴の美しい姿のような心を持ち、そして今もなお現実の苦しみと背中合わせである人々に思いを馳せ、幸せという道しるべに迎えることを切に願い作った作品なんです。ということなんですけれども、いかがだったでしょうか。時間経つの早いですね。もうお別れの時間になっちゃいます。今年ももうあと何日かで終わってしまいます。本当にね、今年一年、皆様に朝日芸人を楽しまないと可愛がっていただきましてありがとうございます。来年も朝日芸人を楽しまないとどうかどうかよろしくお願いします。そしてまたですね、皆様が来年も笑顔でいられることを心より願っています。そしてまたね、今は忘年会の時期なので暴飲暴食気をつけてくださいね。では最後に、私朝日リエルの無情ママにをお聞きいただきながらお別れしたいと思います。では本当に今年はどうもありがとうございました。また来年お会いしましょう。では来年までお元気で、さようなら。Okay, go.